はい、おはようございます。野良です。今回は JR 中央総武線の荻窪に来ています。今、北口改札を出たところですね。今回は荻窪をプラプラと探索しながら住みやすさについてレポートしていきたいと思います。早速ですね、駅ビルのルミネが目の前にありますね。そしてさらにですね、その隣にタウンセブンというショッピングビルが並んでいます。これ駅前に2つも商業ビル建ちたらこの時点でまず買い物に困らなそうですね。でルミネはまあおなじみとしてこのタウンセブンっていうのもちょっと覗きに行ったんですけど、やたらカフェが入ってましたね。スタバとかサンマルクとか、あとなんとかモカみたいなやつとかで、それとここは24時間営業の西友が入ってるんで、スーパーもここでほぼ住みそうですね。で書店はタウンセブンにもルミネにもどっちにも入ってますし、あと無印良品とか、あとユニクロとかもあるんで、本当に荻窪の買い物は全部ここで完結するっていう勢いですね。ではまず北口サイドをぐるぐる回ってみましょうか。駅前には富士そばとか日高屋とかチェーンの飲食店が並んでますね。そしてすぐのところに交番が建ってます。荻窪は杉並区ということもあって23区の中ではもともと治安がいい方でして、でこうして駅前を見渡せる場所に交番があるんで、定期的にねパトカーとか自転車で周辺のパトロールをしてくれてるんで安心度が結構高いですね。そして目の前を通っているのは青梅街道ですかね。結構交通量が多い道路なので、この辺はね少し排気ガスとか心配になるところですけど、荻窪は少し歩けば精悍な住宅街が広がっているので、住むのにはそこまで問題じゃないかなと思います。でそしたらまず青梅街道を左方向に進みまして、タウンセブン横の賑やかな通りを歩いてみましょう。でこちらの通りにはアミューズメント系のお店とか飲食店がずらっと並んでますね。で中央総武線沿いの高円寺とか阿佐ヶ谷のような商店街に比べると、少し都会的な印象を受ける通りですね。これも荻窪のという街の特徴なんですけど、中央線沿いの駅にしては、中央線感がない街と言えますね。例えば中野とか高円寺とか阿佐ヶ谷とか、中央線のおなじみの人気駅には独特の雰囲気がありますよね。なんていうかサブカル色が強くて、ちょっと下町っぽい商店街があってみたいな。それに比べると荻窪は、駅前にルミネとかタウンセブンのような駅ビルがドーンと建っていたり、あとちょっとお高めな飲食店も並んでいたりと、高円寺とか阿佐ヶ谷とに比べたら少し毛色が違うかなっていう感じがしますね。荻窪は昔はもともと東京近郊の別荘地として使われてきた場所なんで、ちょっとセレブ色が強めな住宅街が広がっていたり、住民層が少し違うのかもしれないですね。そしてここで一つおすすめのスポットなんですけど、なごみの湯っていう天然温泉の露天風呂のあるスパがあります。でここヒノキ風呂とかジャグジーとか、あと炭酸のお風呂とか、あとサウナ、岩盤浴とも何でもござれのスパですね。で特に素晴らしいのがサウナで、高温とあとスチームと低温の3種類のサウナルームがあります。でね、料金も2000円程度のサウナで、サウナが3種類楽しめるのは激アツですね。マジでうちの近くにも欲しいスパですね。もし僕が荻窪に住んだら週1は絶対通うようなおすすめのスパです。でこの通り進んでいくともう住宅街エリアになってくるんですけど、5分くらい歩いたところに歯の神様として知られる白山神社っていう神社があるんで、ちょっとそちらにも寄ってみました。この駅前の喧騒が嘘のように静かな住宅街になりますね。細い参道がなんというか森の小道っぽくて、夏のセミの鳴き声と雰囲気がマッチして最高に夏って感じですね。で本殿はこんな感じになっています。今回はささっとお参りだけしてまた駅前に戻りたいと思います。はい、駅の北口前に戻ってきました。今度は駅前の青梅通りをさっきと逆サイドの東側に進みます。ちょっと荻窪に来たら絶対行ってみたかった有名なラーメン屋さんがあるんで、そこでお昼ご飯を食べようと思います。
ね、荻窪はラーメンの聖地って言われるくらいラーメン屋が多くてですね、その中でも一番有名と言っていいのが今向かっている春木屋っていうラーメン屋さんです。で昭和24年創業の老舗の名店で、荻窪の本店とあと吉祥寺にも支店があります。であれですね、セブンイレブンにも春木屋監修の冷たい中華そばっていう商品が出てましたね。ちょっと関東限定かもしれないんですけど、北口出て歩いて5分もしないところですね。でこちら春木屋本店に着きました。ちょうどタイミングが良くて並ばずに入れましたね。良かったです。ワンタン麺とか有名らしいんですけど、ここは一番オーソドックスな中華そばの大盛りにしてみました。で写真のみで恐縮なんですけど、こんな感じのラーメンでしたね。スープがめっちゃ濃厚で美味しかったですね。なんかこういうシンプルを極めたようなラーメンって結構久しぶりに食べたんで、なんか余計に美味しく感じましたね。ごちそうさまでした。でちなみに春木屋をさらにまっすぐ進んでいくと、ラーメン二郎の荻窪店もあります。行った時ちょうど準備中だったんですけど、こちらも普段は並ぶような人気店ですね。そして春木屋のすぐ隣にはなんかこんな立派なオフィスビルも建ってます。大和荻窪タワー、保険の東京海上日動とか、あと j イコムとか NTT 関連の会社が入っているようですね。でその大和荻窪タワーの横から線路沿いに広がっているのが荻窪銀座商店街という通りです。こう、大通り沿いには飲食店が多く並んでるんですけど、中の方の路地にはややちょっと怪しげな雰囲気のお店が伺えたり、かなりなんか古い時代の空気がそのまま取り残されたような、荻窪の商店街の中ではちょっと異質な空気を感じたりしますね。そしたらもう一度駅に戻りまして、今度は南口側へ移動してみます。はい、南口はこんな感じですね。駅前の通りから商店街が何本か通っていて、その先は精悍な住宅街が広がっています。まずは南口のメインとなる南口中通りを歩いてみましょう。この商店街はそうですね、どちらかというと中央線沿いっぽい高円寺とか阿佐ヶ谷みたいな商店街の雰囲気がありますね。ファミレスとかカフェをはじめとして飲食系のお店が多く並んでいます。この通りだけでも数店ラーメン屋さんがありますね。そして商店街を少し入ったところにスーパーのコープもありますね。こちらは23時までなので、北口の24時間営業の西友とまではいかないですけど、ひとまず北口まで行かなくてもスーパーには行けますね。であと歩いていて思ったのは、ここに限らずなんですけど、荻窪は全体的にカフェがめちゃくちゃ多いですね。なんで おしゃれカフェというよりは、スタバとかコメダとかみたいなおなじみのチェーン店がめっちゃ多い印象を受けます。ルミネとかタウンセブンといった大型の商業施設が北口側にしかないので、その点が南口のデメリットかなって思いますけど、南口も実際見てみるとこんな感じでご飯屋さんもあればカフェもあって、あとスーパーとか本屋さんとか、あとカルディなんかも揃ってるんで、なんだかんだ普段の買い物でも南口側だけで事足りそうだなって思いますね。ということでですね、今度は中通り商店街のもう少し南エリアの住宅街にやってきてます。このすぐ近くにある大田黒公園というちょっとした癒しスポットに行こうと思います。南口側の住宅街はかなり静かで、邸宅というか格式高い家もちらほらとあるのが特徴ですね。先ほども言いましたが、荻窪はもともと東京近郊の別荘地として人気だった背景があって、昭和に入ってからは西の鎌倉、東の荻窪なんて呼ばれるようになったみたいですね。北口側の住宅街は結構道が細くて入り組んでいたりとか、あと背の高いマンションもあったりするんですけど、南側は本当に精悍な住宅街そのものですね。荻窪は杉並区なんですけど、杉並区全体が教育に力を入れてるっていうのもあって、公立学校の水準が結構高いので、ファミリー層にも人気がある高い町です。でさらに治安も23区ではいい方ですけど、こう逆に静かすぎると夜はちょっと怖いかもしれないですね。そして数分歩くと大田黒公園が見えてきました。
なんかお屋敷のような門構えですごいですね。入るとイチョウ並木の道がめちゃくちゃ美しいですね。で、この公園は日本庭園として整備されているんですけども、もともとは音楽評論家の大田黒元夫さんという方の自宅だったものを亡くなった後に公園にしたらしいですね。で、今歩いてるこんな感じで、夏のシーズンは美しい緑とセミの鳴き声で最高に清々しい空気なんですけど、秋も秋で素晴らしいみたいで、秋は紅葉のライトアップイベントがあるみたいで、紅葉の名所として人気がめっちゃ高いみたいですね。もしかすると荻窪一の写真スポットかもしれません。はい、南口駅前まで戻ってきました。ここでざっとですが、荻窪駅周辺の街並みを見たところで、重要な荻窪の家賃相場についてですけれども、だいたいこんな感じになっています。高円寺や阿佐ヶ谷といった中央線の兄弟駅たちと比べるとやっぱり若干高くなりますね。人気の中央線沿いですし、あとこれだけ商業施設も揃っていて、で丸の内線も始発で通ってますし、しかも精悍な住宅街もあると。で23区の中では治安もいいと。これだけメリットが揃っていると、さすがに家賃もちょっと高くなりますよね。で中野とか高円寺とか阿佐ヶ谷といった、サブカルとかヒッピーみたいなアジア系みたいなちょっと個性的な雰囲気とは打って変わって、荻窪はちょっと格式高めな感じになるんで、住民層も変わってきます。で続いてアクセスについてですが、中央線沿いということで東京の主要な駅へもだいたい30分以内で行けますね。さらに荻窪は丸の内線も通ってるんで、銀座とか大手町へも乗り換えなしで行けます。しかもですね、丸の内線は始発なんで座って行けるっていうメリットもありますね。なんで都心へ通勤とか通学してる人にも荻窪はおすすめと言えますね。でですね、逆に個人的に感じているデメリットを挙げるとすると、ちょっと抽象的になるんですけど、荻窪を選ぶ決定的な強みが特にないんですよね。例えば家賃を含めたコストを重視する人であれば、荻窪より高円寺とか阿佐ヶ谷を選んだ方が良さそうな気がしますし、一方で街の大きさとか街のブランドみたいなものを重視したい人なら、快速で一つ隣の駅に住みたい街ランキングトップ常連の吉祥寺が何と言ってもあるんで、そしたら多少家賃が高くなっても吉祥寺に住んだ方が満足度高そうなイメージがありますよね。なんで荻窪を選ぶには強みがちょっと中途半端というか、なんていうかオール4なんだけど決め手がないみたいな印象を僕個人的には持っています。ファミリーで住むっていう視点で見ればまたちょっと違った評価になるかもしれませんけどね。今回はこんなところですね。荻窪まだまだ紹介したいところいろいろあるんですけども、ちょっと動画が長くなりすぎちゃうんで、この辺で終わりたいと思います。もしあれですね、この動画をご覧の方で実際に荻窪に住んだことがあるよっていう方は、ぜひ住み心地とか、あとおすすめのスポットとかですね、生の感想をコメント欄に書いていただけると嬉しいです。ではまた次の街のレポートをしていきたいと思います。ではでは。